レディエンスメディカルの小林です。当社では未開封の型落ちエアコン、新品のエアコンの買い取りをしております。お取引いただけるという方いらっしゃいましたら、この動画の真下の説明欄に記載の LINE、お電話、メールでご連絡ください。よろしくお願いいたします。